お疲れ様です。ラットです。今日はですね、ババコ屋ですね。久しぶりの登場にババコ屋、はい、やっていきたいと思います。で、まあ、あれですね、ババコ屋ロイホグが、まあ、ちょっと前に流行ってたんですけど、まあ、新環境ですね。まあ、有能ですね。有能の枠がなんだっけ、ギャング。逆だな。そう、ギャングなんか有能になって、と、まあ、あれですね。もともと前だったら、まあ、サンドイッチとかかな。サンドイッチはマスケで、シフトチェンジして、まあ、あれですね。工場になってます。ロイホグが。で、まあ、結構、ババコ屋入りなんですけど、まあ、回転が 3.8 で、これはですね、もう、偉大ですね。多分、ババコ屋入りのデッキで、ここまで、コスト低いのは、まあ、スケラくらいですかね。まあ、ババコ屋スケラとかだったら少ない、低いんですけど、まあ、ババコ屋入りのデッキで、最近だと、本当に 4.3、4.4 ぐらいいってたんでね。まあ、久しぶりに、ちょっと回転早めのね、ババコアデッキができたっていうので、まあね、今日はそちらを使っていきたいと思います。はい。で、このババコアのいいところが、まあありまして、たくさんあるんですけどね。たくさんあるんですけど、こんなにいいところをまず代表的に一つに挙げるであれば、ラバに勝てますね。まあ、ラバルは知らないです。ラバルは知らない。あ、待って。その時点で俺の一つ違うわ。ちょっと待って。ラバ、ベビードラみたいな、今のあのバルーンがないラバには勝てますそこをちゃんと言っておかないといけないですね。でこのまあターロンはあれですね、キョスケバルーンですね。それだけちょいと言って、そうバルーンに意外とね勝てちゃうんですね。このホバリングマスケっていう2枚ペアが結構なんか厄介なんですよね。厄介、本当に厄介で、2枚ペアがすげえ強いんですよ。この2枚があることによって相手はどっちかにしかポイズンとか避けないし、まあ、冴えてくれたらね、こっち逆に残ってカウンターできちゃうんで、これな、相手これで多分苦しいと思うけどな、これ。で、今、ザップ待ったから、このデッキ相手。コウモリ捨てて、惜しい。これ、ロリババで、あー、攻めるとゲーム、ギャング残ってる。ギャング来るか。まあいいや。これ、ババが起きにくいですね、あと、しかも。あと、問題が。あー、突進しないか。まあまあまあ。で、ギャング受け。まあまあね、これが続きますけど、この人そうだ。ファイブがない。ファイブもポイズもない。で、スペルがトルネザップでフリーズもない人なんですよね。もう僕知ってるんですよね。ターロン多分ね、この人僕の動画で3回くらい出てるかもしれない。え、2回目か。確実には2回目。結構最近多分、前シーズン終わりのマルチぐらいでも、この人出演してくれたんですけど、まあ、これバルーンディガー来たらババコヤで、釣ってファイブ防衛とかかな。あー、なるほど。それはまあ、こっちからしたらそこまで怖くはないか。あー、でもマスケやっぱ残しておきたかったな。まあこれファイブあるんで別に。はい、って感じですね。え、待って、コウモリ来てる、来てる、来てる。いやー、待って、いらない。いや、いるか。やばい。コウモリが中途半端に来たことによって僕がファイブ打つか迷いましたね。まあまあまあ、そういうこともありますね。頑張った。よく頑張ってくれたコウモリ。で、これ、形作りたいけど、結構あれですね。キョスケが厄介すぎる。けど、まあ、形作って、まあ、延命しつつ攻めたいですね。オッケー！キョスケ優秀？さては、スパイまであるな。あー、出た。出た。その変な取れない。これ、ディガ止める。で、コウモリ出す。ファイブ打つ。オッケー。オッケー、守った。ほいほい。さあ、相手苦しいですね。相手対空テスラとビビドラだけなんで、もう苦しい。もう苦しい。あー、苦しい。さあ、苦しいですね。で、テスラがあるんで、コジョババはまだ置けない。なんで、ケツ工場で、イチャイチャして、おー、おいしい。なんだ、その位置。あー、でも、それもうまいのか、さと。え？そんなことある。暇だからコウモリ流す。やば。え？うまっ！今の見たっすか？え？今のうまくね？おしゃれでしょ？おしゃれすぎでしょ？これ絶対ヤン来るから、あ、俺の絶対返して。あー、さてはやりますね、この人。ターロン。あ、待って、ユーノぶっ飛ぶ予想しくった。やばい、やった。まあでもこれ5ある。ディガーザップとかおしゃれなことしてこない限りは大丈夫ですね。ですぐホバリング追加して、あー、なるほど。で、こっちのババコ屋が切れたんで、
ちょいつらみ、ちょいつらみだけど、これ言うの早めに出したら相手多分、陸が、これワンチャン、いやー入んねえか。しちゃった、やばい。これしちゃったっすね。さて、やばい。マスケッティへ出す。ファイブあるから、でも。これで、ディガーとバルーンをファイブに当てる。オッケー。きついよ。なかなかきついよ、これ。なかなかきついんだよね。これどうしよう。これさて、左っすね。左を、僕はちょっと、頭に入れていきたい。やばいやばい、待って待って。落ち着け。あ、これ爆破入れるだけでやばいかも。気づいた。え？うまくね？今の。なんかあれしてる。キング起動してる。あ、これ見て。言うので、あー！ふざけんなよ。やばい。タゲ取り。これ、キョスケなんかもいらない。キョスケなんかいらない。こっちをフルウッパ。これ、天才。天才の考えることはこういうことをする。ああ、これね、ワンチャン落ちるんだよ、マジ。ほら、ちょっと待って、勝った。ちょっと待って。マジ？これ絶対今負けたと思った。正直、ああ、負けたわって思ってたら、勝った。やば。やば。マジ？俺がびっくりだわ、一番。だって今、右側もキョスケとビビドラ入って、ああ、どうせ落ちる。で、左もディガー。まあ、一応あのディガーに5打とうと思ってたんで、まあ、残り110耐えてて、最後一発打ったところに5をかます瞬間だったんで、まあまあって感じでしたけど、まあ、ザップで終わるんでね。やば！マジ？今のはやばくないですか？そういうことですよね。諦めたらダメですね。諦めたらダメってことですね、マジで。いやー、びっくりですね。勝てちゃった。マジか。俺がびっくりだわ。一番びっくりしてるわ、本当に。はい。ってことで、2戦目だけど、トロが高い。僕、5870ぐらいだから、今。これで5970は美味しいですね。コルムトク。コルムトク。なるほど。ペッカ臭い。あー、ペッカしかない。いや、ペッカか。でも、ババガとかもあるか。ユーノの再現率が今高いんですよね。ユーノしかいないぐらい、ユーノ。なるほど。ラムライダー。まあまあまあ、あれですね。僕なりの言い方すると、まあ、チートおばさん。本当に、この、あれやばいんですよ。これ。止めるじゃないですか。だって、ホグとか入んないし、バルーンも入んないし、お前、マジチートだろレベルで、僕があんま好きではないカードです。でも、そこまで強いとは思わないんですよね。複雑なんですけど。あー、なるほど。相手それはやってるけど、そのポイズン地味にうまいんですよね。ホバリング処理されてなかったら、工場とかいう、まあ工場ですかね。で攻めてたんですけど、今の相手うまいんですよね。でこれあれだな、普通に言うので守ら、じゃあ、ランバーか。あ、ランバー。出た！チート。お前ふざけんなよ、だから。これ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 。これこれこれ。お前許さん、マジ嫌い。ずるくねあれ。見た？みんな。あ、よし。おい、来たー。残り物。やー、いい、アイゴレだわ。今のアイゴレは、うまいけど、聞いてこれ、買ったくね。ちょっと、買ったくね、これ。だって、相手、あれやん。え、もらうの早くね、おばさん。ちょっと待って。やばい。これはちょっと違う。聞いてない。これは、ババカ普通に置いて守れると思ったけど、相手、分かってたのかな、カスないの。今のうまいっすね、今のプレイは相手。そこはなかなかやりますね、といった感じで。うわぁ、これも嫌だ。嫌らしい。あぁ、この、僕、バーバリン嫌なんで、防衛する。一応ね。大体、あぁ、ランバー来るでしょ。これを、どうするか。早めコウモリで。まあまあ、でも、これ置いとけば正直、相手のラムライダーは何も怖くないし、相手マスケットとかないから、これ無限に、しかもポイズンだから、無限に小屋残りますよね。気づいた。無限小屋タイム。オッケー。勝った。だってこれ、ポイズン割いたよ。これ無限タイムだよ、無限。これもう一回小屋を切るもん。無限だわ。やばい。よくわかんないことしか言ってない。
許して。これポイズン。おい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 。ポイズン攻めた君。大丈夫かな攻めちゃうよ。はい。で、コウモリは正直出さないですよ。雪玉あるんだいて。ほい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 。はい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 。で、雪玉咲いたら、コウモリ投入したいんですけど、相手困ってますね。これどんどん、バーベルに出てくる雪玉来たーところでコウモリ。はい、もう勝ちましたね。まあこれは、ざまみなって感じです。やばい、最近ちょっと動画で口が悪くなってくる事件みたいなのがあるんですけど、しゃあないっすよね、これは。まあ、これはいいまであるっすよね。そう、このラム神器というか、最近なんかラムライダーが全然いなかったんだけど、ちょっとずつ増えてきてるかな。ちょっとずつ。気持ち、まあ、気持ちいいですね。気持ちいるぐらいなんですけど、もう、これはポイズンだし、相手インドラとラムしかなくね。これやばいでしょ、このアイテムデッキ。インドラとラムと雪玉しかないから、まあ、バルーンとかはかわいそうだけど、まあ、ホバリングとかも無双っすよね。ホバリングマスケとかマジで無双っすね。美味しいですね。美味しい。まあ、ババコヤ忘れ去られてますけど、強いですからね。今、ペッカ系も多いし。てか、古城ババが多いから、今、ユーノとかに対しても。結果ですよね。結果、強い。結局、ババコヤはどの時代も強いってやつですね。まあ、ラバ環境的なのでも生きていけるっていうのはやばい。まあ、バルーンじゃないからね。よろしく。これ、よくやる。あ、この人よくやる。もう、うるさいっすね、豚。ちょ、僕もやろう。よいしょー。かわいい。はい、ということで、基本的に言うのあったら言うの展開で、それ以外だと受けから行きたいんですけど、か、あー、いや、きついな。これ、ロリリー咲くか。ロリリー体。あ、なるほど。これ無視。ってことは、この言うのは、ガゴ。ってことは、ペッカ。かな。おおおおお、びっくりびっくりびっくり。全然違う。全然ピックじゃない気分。あー危ない。でも今8コス咲いて、こっちが、あー餅咲いてるからよくないっすね。もうコスト1アロ取られてるぐらいかな。あーめっちゃくちゃ取られてたわ。相手ラバルだ。久々に登場ラバルっすね。あーまあまあまあ、それはあげるとしよう。ラバルだから、これ、でも相手、今、あれがないっすよね、特に。そう、ファイボ。これ、ザップ打たれるから、どうせ。打たない、やばい。あ、やばい。さて、やばい。いや、エロい。見て、このホバリングの位置。エロくね。でも、左行くわ。で、これ、今、メガゴとか、でガゴ咲いたから、普通にこれがしんどい、相手。で、これ、マスケワンパンゲームしよう。これ、やばくね。データで、これ、もう、古城場追加して、お、DT かな。あーで、ワンチャンマスケ、なんか、いやー、無理だな。普通に防されるわ。で、ガゴ出されるかな。いや、美味しいよ。美味しい。でも、これは、一個は、多分、形作られちゃうと止めれないと思うんですよね、僕は。だから、まあ、てか、ババコヤ多くないっすね、もう。置いた瞬間、もうどうにでもなっちゃうんで。あー、その意見うまいな。これでも今、あー、ボスキャルか。いや、回っちゃうか。あー、これいらんかったかな。さてはやばい。さてはやばいけど、まあ、頑張るしかないっす。マジで頑張るしかない、こんなの。もう気持ちで頑張るしかない。やばいやばい。さてはやばい。その、あーこれ、あれだ、守る必要なかった。え、待って。ワンチャンあるくない？奇跡もあるよね。いや、さてはやばい。いや、これで U の追加で、ワンチャンある。マジで奇跡。俺に奇跡来い。いやー、待って。あー、まあ、そこでもありますよね。俺言ってたよ。これ、一つ言ってたわ。ラバルは知らないって言ってたから、まあ、しょうがないですね。これはしょうがない。ラバルはしょうがないけど、試合見てた感じ、あと800、900とかで、まあ、勝て
1個落としてたらまあ勝ててたかなっていう展開だったから、もったいないですね。普通になんか、相手も落としてなかったし、ユニット対空を1枚ちょっと左サイドで避けすぎましたね。まあ、それぐらいにしといて。はい、ということなんで、まあラバルも勝てないこともないですから、いつも言ってますね、負けた時、勝てないこともないって。まあその通りなんで。はい。ということで、本日、こちらのデッキですね。マジで、まあ、ペッカにも最近のバルーン基本、ラバー基本バルーン入ってないんで。はい。ぜひぜひね、こちら使ってみてください。はい。というわけでね、本日終わりにしたいと思います。よければ、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。では、お疲れ様でした。